衣装図、構造図、設備図、名前書く欄がないんですよ。構造設計者が公の状態じゃない。誰かって建築家です。建築デザイナーが統括設計者で、彼らがこの設計図を作った人っていう解釈なんですよ。構造設計者の価値を証明するんだっていう。自分がやるしかないなと思って、ちょうど20年前なんですよね。田中構造設計。個人事業ですね。その時はだから本業、この構造設計でね、本当にうまく仕事が取れるのかっていうのはもう分からなかった。今とは状況が全然違うんで、20年前の構造設計の業界っていうのは構造図に図面にね、名前を書く欄もないんですよ。設計図書ね、衣装図、構造図、設備図とか計算書、名前書く欄ないんですよ。僕、構造設計者が公の状態じゃない。誰かって建築家ですよ。建築デザイナーが統括設計者で、彼らがこの設計図を作った人っていう解釈なんですよ。つまり僕らは補助者です。その当時ね、署名応印欄がないからです。それぐらい法律的にも社会的にも存在を認めてもらえてなかったってことなんですね。でそれは本当になんとか自分が変えるんだと思って、一人で実家で始めました。当時はインターネットも普及がねすごい進んできた時期で、インターネットの中を見るとブログを書いてる人たちもいました。今は SNS とかの方がね主流ですけど、ブログを当時が始まった頃で、建築デザイナーとかは結構ブログ書いたりして情報発信してたんだけど、構造設計で情報発信してる人はその当時いなかったですね。誰も。インターネットで集客するってそういう概念がないからです。 B2B の下請け企業が別にネットで情報発信したとて仕事につながるわけでもなくと、もしくは今までの取引先とか人脈でちゃんと仕事すればまたリピートするんで、新たに営業する活動なんかしなくていいっていう、そういう感じの業界だったんですよ。だからインターネットで情報発信したら変わり者扱いですねなんかやってるわみたいなところが、このね独立したのがちょうど2005年の春だったんですけど、その半年後ですかね、